オンダラビスリは、ヨーロッパブドウの白ブドウ品種。スペインバスクの土着種である。オンダリビスリとも、ツルダナが使用される、ギプスコア県のブドウ畑バスク地方における、チャコリ生産の3地域チャコリであらばビスカイコチャコリナ、ゲタリアコチャコリナ版は小さく詰まっている。実の粒は小さく、金色である。オンダラビスリ種から生産される、ワインの色合いは淡い黄色であり、柑橘類。 熟した果実、ハーブ、花の香りを持つ。その大部分はバスク地方で生産される微発泡性の白ワイン、チャコリに使用される。スペイン北部のビスケ湾岸ンンはエスパーニャベルデと呼ばれ、スペインで最も降水量の多い地域である。このためバスク地方やガリシア地方では湿気の多さによる病害を避けるために直接地面に這わせることが多いスペインの大部分の 地域とは異なり、ぶどう栽培に、ツルダ棚が使用される。オンダラビスリッシュと関連する黒ぶどう品種に、オンダラビベルツァダネがある。オンダラビスリッシュは、スペインの原産地故障制度である、デノミナシオンで、オリヘインにおいて、DO、チャコリであらば、DO ゲタリアコチャコリナ、DO ビスカイコチャコリナの3地域で認可されている。黒ブドウ品種のオンダラビベルツァダネは、バスク州、カンタブリア州、 カスティーリアイ・レオン州、ラリオハ州で推奨されている。オンダラビスリ州の名称は地域によって微妙に異なる。オンダーラビズリ、またはアンダーラビズリ、またはハンダリビーズリと表記され、3つのドゥ認定地域、それぞれで綴りが異なっている。ありがとうございます。